キントプラス第650回目お届けいたします。福田紀子です。小島です。よろしくお願いします。お願いします。では今日の質問です、はい、現在これから起業しようとしていろいろなビジネス書を読んだり新経営戦略塾で経営の勉強をしたりしています。小島社長の周りで短期間で成功したり資産を作ることができる経営者はどのような点が違うと思われますでしょうかといただきました、はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。ですね、これですね、まあ、今日はどんな話をしたいかというと、うん、もちろんコツコツ、ね、成功法で、まあ、神経戦略塾でお話をしているような形でうまくいった経営者もいます。でも私が見てる限り現在大成功してる方ですよ、はい、今でしかも10年前20年前に事業をスタートされた方の多くとは言わないですけど、まあ、僕が知ってる限り意外とですね、うん、今はまともなビジネスをやっている、はい、ちゃんとした経営者インフルエンサーとしていろんな発信をしてるんですけど短期間、まあ、短期間っていうのをですねどれぐらいを短期間としてその資産をっていうのも1億2億の人もいれば何十億の人もいれば上場したり年商100億円ぐらいで資産何十億何百億って方もいるのでちょっと何をもって財を成したかっていうのは分からないんですけど、はい、現状は現実はですねその語られてることと全く違うことを途中までやっていて途中からお金をですね良くないお金を表のお金にすることをマネーロンダリングって言いますよね。その、はい、マネーロンダリング的な例えば学歴ロンダリングって分かります言葉東京大学に入るの難しいじゃないですか東大、はい、でもどうやら東大の大学院の哲学科とか、はい、まあ分かんないですよ簡単って言ってもそれはその東大に高校から入るのとに比べてですけど、はい、意外とですね東大の大学院他の大学から東京大学の大学院に卒業して東大の大学院卒じゃないですか大衆学歴、はい、で意外とですねビジネス書とかに東大の大学院卒しか書いてない人っていうのは、はい、東大は行ってない可能性があるらしいんですよ。別にまあそれはもちろんどっちでもいいんですけど本当であれば、はい、なんですけどそういうのを学歴ロンダリングっていう、んですよ。マネーロンダリングっていう資金洗浄っていう言葉をもじって、はい、っていうのと同じで経歴ロンダリング的な形で、うん、今は綺麗に見せているとでもそんなに綺麗じゃなかったのに今綺麗だから最初から綺麗だったことにするっていう人が実は意外と多いという、うん、そうなんです。だから、うん、っていう話を先にちょっとしたいと思っていて、はい、どういうことかというと SNS とか、はい、講演会とかで結構ですね、まあ、これもね自己啓発とか夢を見せる系の活動をされている方も含めてなんけど本当に綺麗な部分しか、見せていない場合が結構少なくなくて、うん、失敗した話も失敗もですねビジネス失敗っていうのがあるんですよ。講演家の方ではこの話は受けるっていう失敗、はい、涙ここで泣かせるとかって決まってたりするわけですよ、うん、でかなり面白くデフォルメされていて本当の闇とか裏事情とか過去っていうのは公の場で公開されないんですよ、はい、で本人は自分の実力だと言いたいので表では真実は公開しない場合が意外と多いんです、うんうん、で例えばどういうことかというとこれ特にですね 99% の方があんまり勘違いされるというかゼロから成功している経営者っていうのは本当に本に書いてあるように最初からすごい志を持っていたのかっていうとそういう方もいますけど僕の知ってる限りそうじゃない人が何故か多いよね。なので最初に始めたと言っているビジネスの1個前に実は結構グレーなビジネスグレーっていうのは違法じゃないですよ、はい、違法法律に触れる、うん、薬事法違反とかも含めて法律に触れるはグレーじゃなくてブラック、はい、それで最悪捕まりますんで、はい、なんか免許例えば人材派遣の免許がないのにやってるとかっていうのも含めてですね。そうじゃなくてグレーっていうのは違法じゃないけど、うん、人に言えないよね、うん、家族に言えないよね、うん、息子とか娘にちょっとお父さん実はさお前の私立の高校の学費これで稼いでるんだちょっと言いづらいよねそういうやつです。でお金を貯めて、うん、その資金で、はい、それをなかったことにしてそこからまともなビジネスをスタートした経営者っていうのは結構いらっしゃるんですよ。でこれはもう有名な話なんで、まあ、1個目はですねこれはもう本人言ってるし多くの方が知ってるんですけど DMM.com、はい、まあ、今ではもう50以上の事業をやってありとあらゆる例えば英会話も含めてほとんどのそういう領域でおそらくナンバーワンで年商2000億、はい、
って、はい、のその、まあ、あの有名な会長いますよ ね、 そうですね。なんですけどあれもともとエロ動画配信会社ですから、完全な、あ、そうですね、これはもうめちゃくちゃ有名ですよ ね、 そうですね、ご本人が、うん、まあ、あの言ってるので、うん、なのでこういうですね割とスタートがエロっていうのでで途中から会社名社長、あ、だから会社名というかもうその会社を別会社にして全部変えて資金も移動したり貸し付けをすることで再スタートをしたんですけど、あの元々あのは違う、例えば海外の、まあ、エロサイトエロ動画の会年間何ドルって何百ドルとかっていうののアフィリをやってるとかっていうのが元々でもそれを絶対言わないってそういう人結構いるんですよ。はい、であとは例えば DHC、はい、これってキコさん覚えてますかね、昔、うん、30年以上前に新聞の広告の下の方に、うん、あの英語が3行ぐらい書いてあってこれを翻訳してハガキで送ってくださいっていうの見たことないですかね。全然あないですか。僕がですね小学校か中1ぐらいの時ギリギリあったんですよ、はい、あの本当にあの僕、まあ、45から5以上の人もしくはもう僕より上で50過ぎてる人55歳60歳ぐらいの人であれば明確に覚えてると思うんですけど、新聞の一面の広告の下のところに結構大きい感じで、うん、あの簡単なんですけどパッと翻訳できないような英語が4行ぐらい書いてあって、はい、これをあなたの翻訳力をチェックします。まだインターネットない時代ですまだ、はい、でその答えをハガキで書いて送ってくれればそのなんか翻訳の実力何点とか添削をしてくれるみたいなのずっと出てたんですよ。へでそれって DHC なんですよの前身が翻訳会社なんです。もう私ずっと化粧品会社だと思ってました。違うんですよそれを。でしかも、はい、その翻訳したじゃあ僕もそれ送ったことあるんですよ、はい、そうすると結局添削と一緒に、うん、あのまあだからものすごい高い英会話教材が売られるんですよ、うん、だからリスト取りなんです、うん、で、うん、確かねちょっとあんまり覚えてないんですけどそれと昔ですね家出のドリッピーとかっていう全然違う場合、はい、それと二巨頭だったぐらいそれぐらい有名だったんです、でなんで情報商材屋さんだったんです。英語 の、 あの翻訳を仕事にしましょうっていう、はい、そういうやつだったんですよ、うん、でその資金で35年僕が小学校中1だから多分小6から中130年から35年くらい前に本格的に化粧品にその資金で参入してるんですよ。で DHC っていう風にしてそこから30年以上、まあ、どこかまでは途中でどこから完全にもうあの、化粧品の通販今はもうねありとあらゆる化粧品がないからやってますけど、はい、とんでもない売り上げじゃないですか、はい、なんですけど、うん、それをなんで元々は、まあ、今で言うとだからあれですよあの英語ができない人に、うんまあ、だからちょっと言葉悪いですけどお仕事あげますってやつですよ。これ身につければお仕事紹介します的なやつです。そうだからそういう系をずっとやってた感じなんですよこれ。あの翻訳会社なんで翻訳とか翻訳会社というかお仕事斡旋会社というか、うん、まあちょっとあの何て言ったらいいか分かんないんですけど確か僕それで、はい、あのその後に普通に、まあ、中学生なんであんまり覚えてないですけどその添削と一緒にあなたの英語力はこれぐらいだけど、うん、あのこの教材を学べば仕事にできるっていう電話も何度もかかってきてしかも当時家電ですよ、はい、うん、そうなんです。で僕がなんか未成年って分かったらなんか分かりましたみたいになっちゃってたような、うん、そうなんですよ。そういう授業やってたよくあるじゃないですか内職情報みたいなこれを取ったら、はい、あのお仕事紹介するって言わないんですけど匂わせますよね。で結局それを主婦とかの方にあ確かに20万円だけどこれってすごい昔だとテープ起こしみたいな文字起こしとか、はい、あのもしくは何かのデザインができるとか、はい、なんかであのおそらくその会社の特有の民間の資格があってそれに合格したらお仕事紹介しますでも全然合格できないとか、はい、でたまにそういうの昔よくね詐欺で捕まってたりしたんですよ。実はお仕事を紹介するの嘘だったと。でもこれって本当に紹介を一部してれば別に本当になっちゃうっていう、まあ、ちょっとグレーな今はダメですよ絶対そういうの。でも昔そういうのだって30年ぐらい前なんて何でもあるじゃないか、はい、なので意外とそういうふうにやってたりとか、あとは、まあ、これあえて名前出しませんけど、はい、何十冊も自己啓発本を書いてる方、はい、納税額がなんかずっと個人日本一だった、はい、これはもうこれも前知ってる方は知ってるけどこれで知らない人多いんですよね。なんで納税してるかってネットワークビジネスの元締めですから。そうなんですか。そうですよ健康食品の元締めですよ。しかもネットワークですよ
ネットワークなんですか？そうなんです。あれ、ネットワークなんです。知らなかったです。ですよね。それぐらいうまいんですよ。あれはネットワークビジネスの元締めなんで、はい、あのサプリメント、はい、ものすごい高い。だって半分、7割ぐらいディストリビューターに払わない。はい、で、また何がいいかっていうと、はい、ついてるとか、うん、これは神様のからのお告げだとか、うん、あの人に何々、例えばあの何かのチャンスの時には必ず行動しなさいっていう本って、はい、マルチ商法の勧誘にすごい都合がいいんですよ。失敗してもついてるって言いなさいって、これって宗教の洗脳としてものすごい都合がいいんですよ。そう、あ、知らないですか？あれ、あのネットワークビジネスですよ。いや、知らなかったです。普通に商品買いに行ってました、お店に。なんでもう今有名なんで買う人もいるんですよ、はい、でも元々の広げるのってマルチなの。あ、そうだったんですね。そうなんです。で、あの、まあ直弟子みたいな方っているじゃないですか、お弟子さん、はいはい、あれって全員高額納税者なんですけど、なんでかっていうとマルチ商法のトップの人たちなんで。じゃあ昔からあるアムウェイとかニュースキンとかあるじゃん、あれのもう30年40年前に日本に来始めた頃に、もう日本人がまだ5人10人しかやってない頃にたまたまやり始めた人、はい、でまだ誰も知らない頃に下の人たちにそういうのを言って、はい、だからネットで調べられない時代、まだ分からない時代に、バーッと下で勝手に広がった、たまたまその一番上のちょっと下ぐらいにいた人たちって、はい、まあ、今もめちゃめちゃあのコミッションが多分下手すると何千万何億って入ってるんですよ、うん、だからそういう人たちです。だからなんで高額納税者かというと、マルチ商法 あのトップの人たちなんですよ、はい、だから下の会員の人たちが、まあ、分かんないですよ、うん、まあ、在庫を抱えたりなのか、さらに下の人が下の人を勧誘するじゃないですか、うん、でコミッションで高額納税者になってますし、本がものすごくあるのと、うん、本と音声がものすごく綺麗なんで、うん、ネットワークビジネスに見えないんです。いや、全然知らなかったです。それ自体をトレーニングかのように見せれるの、うん、人生の修行とかっていう、だからものすごい上手いビジネスモデル でしかも本人を絶対に顔出しさせないし、音声と本しかないんですよ、はい、顔出しさせないから炎上しないんですよ。ものすごい、まあ、いいやり方、うん、綺麗な、あの多分マルチ商法で一番綺麗なやり方してますよね、彦さんが。分からないということは、はい、分からなかったです、うん、っていうのだったりとか、あとはこれ何回か言ったことありますけど、筋トレ系の上場企業、はい、で、ライザップの真似をして、うん、まあ、パーソナル筋トレを、まあ、あのライザップの次に始めて、ライザップって、まあ、当時もおからクッキーっていう瀬戸社長っていうのが通信販売で当てて、そのお金でライザップのやったの CM でもう一世風靡したじゃないですか、はい、でみんなあれいいなと思ったんですけど、高いわけですよ、うん、でいい場所にあるんで、うん、彼は何がすごいかっていうと、駅からライザップって市場調査するわけですよ、はい、で市場調査したところより遠いけど値段は6割みたいな。でしかもライザップのスタッフを引き抜きまくるって、だからもうめちゃくちゃで、もともと何やってたかっていうと情報商材です。別れた彼氏と復縁するっていう情報商材を多分 2,3 億年間売ってて、あとはそのさらに後ろで別れた彼氏と復縁したいわけじゃないですか、はい、その人たちにバストアップサプリとかダイエットサプリを売ってた。それで年商3億5億とかっていう。でその資金で、はい、あのライザップの真似をして1店舗やってみたら、うん、めちゃめちゃ来ちゃって、はい、さあ大変だと、はい、で人がいない引き抜こうっていうで5年か6年で上場僕上場したのが11月で、12月にみんなで集まった忘年会で、まあ、あったんですけど、はい、まあ、やっぱりもう上場しちゃうと、まあ、で上場する前に当然さ、こういうのを全部やっぱりきれいにしなきゃいけないんで、もう何年か前にも全てのそういうのをできる限り全て消してっていう、はいはい、でちゃんと上場審査も通って、うん、はい、だからもちろん違法なことやってたわけじゃないんですけど、はい、あのじゃあ今上場企業の社長が7、8年前は、だからあれですよ、だから振られた彼氏とどうやってよりを戻すかっていう、だからもう完全なだから情報商です、はい、インフォトップとかで、はいはい、それです。もうインフォトップ全盛期だった頃はありますから、ね、その時の、はい、恋愛系のもう5年ぐらいずっとトップだった人です。なんですよこれ実は。いや知らなかったです。でもだって上場企業ということは、うん、まあ、上場してからって当然、まあ、外国人投資家、まあ、日本の株の7割って外国人投資家と日銀が買ってますから、はい、だから結局外国人投資家って分かんないじゃないですか、その人がそんなのやってたら、はいはい、そうなの で今はもうその上場企業の社長で、まあ、時価総額、まあ、数十億か100億か分かんない、まあ、とんでもない大金持ちです、うん、でも多分誰も知らない。うーん、あ、僕らの周りは知ってますよもちろん、うん、今日はここまでです。はい、経営のヒントプラス第650回目お届けいたしました。今日も最後まで聞いてくださってありがとうございます。ありがとうございます。